チューチューチューしましょう。ラベンダーの畑、ゆゆゆめ持ってみんなみんなおいで。ハッピーヒッピーハートふっくらこと姫チャンネル。ハッピーヒッピーハートふっくらこと姫チャンネル。お聞きの放送は 83.4MHzFM 世田谷ことひめチャンネルです。インターネット放送局 IS フィールドでも配信を行っております。 URL は www.is-field.com www.isfield.com です。はい、ゲストコーナー参りましょう、はい、今夜のお客様はこの方でいらっしゃいます。飲ませてください、もう少し。今夜は帰らない、帰りたくない。誰が待つというの、あの部屋で。そうよ、誰もいないわ今では。歌わないでください、その歌は。別れたあの人を思い出すから。飲めばやけに涙もろくなる、こんなあたし許してください。外は冬の雨、まだやまぬこの胸を濡らすように。傘がないわけじゃないけれど、帰りたくない。もっと酔うほどに飲んで、あの人忘れたいから。久めの加山明夫さんにお越しいただきました。こんばんは。はい、こんばんは。よろしくお願いします。お久しぶりですね。どのぐらい2年？いや、そんなに経ってないと思います。1年ぐらいですかね。そうですね、うんうん、あの横浜にお引越しされてから初めてお越しいただきましたけど。あ、じゃあちょうど1年。4月のね、16日に引っ越ししたんだね。そうなんですね、うん、早いよね。もう1年だもんね。そうですね。花っ子って言ってくれる？花っ子俺横浜好きだからね。あ、よかったですね。じゃあもうすごい横浜ライフはいいですか？空気がね、朝起きてやっぱいいしね。あ、ですよね、うん、でなんかやっぱり都会なんだけども、ちょっとリズムがこうゆったりしてるし、で食べ物がね、美味しいお店でね、いろいろ見つけてね、中華から寿司屋さんからね。あ、いいですね、いいですね、うん、それで値段があまり高くないのね。それで夕方になると、今夜こう静かになると、あの桟橋の方から、あの外国船のボーって言うんですね。ブーって、あの、あ、なんとも言えないね。ロマンチックですよね。ロマンチックだよね。だからなんかね、こう、なんて言うんだろう、今コロナでいろいろこうあるんだけども、ストレスがたまらないような町だね。なんだろう、やっぱり僕は北海道の函館生まれで、やっぱりうちの前が海だったから、なんかやっぱり海っていうか潮の香りっていうか、そういうのを嗅ぐと、なんか、いや、わかりますよ、ね、海のそば行くと癒されますよ、不思議なもんだね。なんか小さい時に育ったのが、ずっとやっぱりそういうこう海が好きなんだね、やっぱり。いいですよね、いや、でも良かったですね、そんなね、素敵なところにね、はい、引っ越されて。最高です、じゃあどうですか、あのこう新しい恋みたいなもん。恋、恋はないよ、だって女房いるからで僕はね、イタリア人かフランス人かなと思ってんだけど、朝起きて、で目覚めたら綺麗だね
って言うもん。あ、日本人の、俺昭和生まれなんだけど、うん、日本人の男性ってあんまり女房に言わないらしいのね、うん、そんなこと言われるか、ね、言えるかバカやるはず、 なんとかとか。あ、そうですね、綺麗だね、うん、俺は違うのよ、うん、素直にね、可愛いね、綺麗だねとか優しくていらっしゃるんですよね、うんうん、一日に大好きだよっての何回言うだろう。10回か20回ぐらい言うんじゃない。あのね、言うことによってね、ありがとうありがとうってこう言うと何だか幸せになるし、幸せだ幸せだと思って言葉に出して言うと、思ってるよりも、あの口から喋ると気持ちよくなるのと一緒で、確かにそうですね、きっとそう、うん、人間ってそんなもんかなと思って。綺麗だねって言ってあげた奥様からは何かお返しはあるんですか。黙ってますようち逆なんだよね俺が女に生まれて女房がね男に生まれたらいい感じなの。うん、好きなの俺のことって言うじゃない。はいはい、何言ってんのよって、そこ好きだって言わないんだよ。あ、だからね飽きないのよ。演歌ってさ、あの惚れるから女が不幸になっちゃうんだよね。そうですね、確かにね、あなたが好きで一緒になったんでしょって言う女は不幸にならないのよ。いや確かに、追っかける女とか、あんたがいなきゃ生きていけないとか、はいはいはい、そういう女性はね、男ってねすぐね、こうあのなんていうの、いい気になるのね、いい気になっちゃう子供と一緒だから、だからお前が惚れたんだろうみたいな感じで甘えちゃうでしょ、だからやっぱり努力しないと好きになってもらえないっていうのが男が一番いいんだよね。なんかちょっとあののろけをね聞かせていただきましたのでここらでね、加山さんの新曲を聴かせていただきたいと思うんですけど、はい、楽曲紹介をお願いしていいですか。はい、まあね、50周年というか50年目歌手になってね、はい、で、まあ、よく考えてみたら、あのなんて言うんだろう、いろんな人にお世話になってね、はい、助けられてなんとか好きなものをやってこれたなっていうことで、まあ単純なんだけど感謝だなって、はい、ありがたいなって、ありがとうだなっていう、そんな曲を歌いたいなっていうことで、はい、宮部圭さんという女性のね、あの作詞家の方 で、で僕とあのお酒が好きでね、お互いに、で作曲の池武さんっていう、はい、あの花の刑事とかドラゴンボールとか書いてる人なんだけど、はい、そうなんですね、あのガンガン飲んで、俺のこう人生観を喋ったのね、こだだちて、何しろ道半ばだと50年なんて関係ないとか、でそれをねちゃんとあの詩にこうしてくれて、それで、あの池先生も書いてくれて、いやその作家の方たちはさぞかしね、加山さんとそうやって飲まれてね、作品のそういうお話して盛り上がったと思いますよ、楽しかったと思いますよ。いやーね、はい、そうって一緒飲みましたもんね。そうですか、それでは聞かせていただきましょう遥かなる道。小玉が遊ぶ緑の森にそっと湧き出るいわし水、汚れなくきらめいて流れ始める遥かなる道、振り向けば微笑みかける思い出、いくつもの出会い、いくつかの別れ。いい歌声でございました。ね、仮歌でもう OK って。そうなの、スタジオでオーケストラ撮ってる時に、本当はレコーディングとか何回かやるんだけど、で聞いてみたら俺これ以上もうまく歌えないよって、それはどっかか変えて歌うのはできるんだけど もう大きな塊が大事で、細いとこはやればいくらでも直せるけどこれでいいじゃんって言ったらディレクターも分かりました、じゃあこれであのトラックダウンやりましょうって言って、いや、いいかもしれませんよね、あんまりこう歌いすぎない方のがいいかもしれないですね、ね、
難しいね本当にね。本当そうですね。加山さんは大御所でいらっしゃいますけど、うん、あの声とかなんか特別気をつけてる、あケアしてんの、ええ、ありますか。それは毎日やっぱり朝起きて必ず喉の調整するし、ええ、あの発声響くとこ、ええ、それやるし、お風呂入ってる時横隔膜鍛えてるし、必ずそういう自分で、あ今日いつ来てもスケジュール来てもいつでも歌えるよっていう体制にはもう午前中のうちにしておいてる毎日。それはもうやらないと歯磨くのと一緒で気持ち悪いの自分で、うん、うん、もう習慣になってるからね、ええ、うん、ちょっとサボるともうなんかこう上に響かないもんね。そうですね、うん、曇るから、あの、うん、筋肉ですもんね、うん、全体のね。そう、もうこれとあのアスリートと一緒、うんうん、ここの筋肉がねボケっとしてるとだんだん弱っちゃうから。そうなんですよね、うん、そうなのね。それで奥様にデコちゃん、うん、綺麗だよっつって、うん、発声練習の後に綺麗だよって。違うってオペラじゃねえんだから。朝起きたらね楽しいですね。今日も綺麗だよとかなんかね楽しいですね。あんたおかしくなったんじゃないですか、ね、じゃあご飯作っておいしいね。楽しそうでいいですけどね。俺ね本当ね、ステージもねうちも一緒なんですよ。あそうですか。だからみんなね言うんですよお客さんも、加山ちゃん全然普段と一緒じゃない、もうステージのトークもあれもって仕事してないじゃんって。何言ってるのよ、普段のようにできるのは難しいんだよって。みんな構えてこうって営業言葉になっちゃうんだけど、俺はそうじゃないの。もうある時こう弾けたんだからつって、それでね僕ねちょっといい余談で言って、僕ねなんでね所ジョージさんがねああやってねあの何年もずっと何十年もねあの一線でいられるかなってね、特にこのコロナになってねうちにいる時間が多くなって、でまあニュースはもちろんそうなんだけどテレビを見てる時期にね、なんでね所さんはね何十年もこう一線でいるんだろうと思ったらね、彼はねいつもねあの笑顔なんですよ、うんうん、ピッとこうシラフに帰った顔しないんですよ、うんうん、それで相手にこうなんか引き出して、それで時々ちょっとこううんちくなることちょっと言うんですよね、うん、だからこう自分でなんとか全部こう自己主張しないんですよね。あの所さん見ててね、ああこれだなってでね、俺すごくいいこと聞いたの、うん、あのね、いやさすがに所さんすごい超一流だなと思ったのは、そのね若い子に言ってんのね、例えば椅子があるだろうと、この椅子がねもしね4つこう椅子があってね、片方がこうちょっと短かったりなんかしてね、こうガタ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 するだろうと、うんうん、でもこの椅子ダメだってみんな思っちゃうだろうって、うんうん、俺は違うと思うよっていうのは、俺所さん何て言うのかなと思ったら、その自分の車庫のとこ行って、うん、あの玄関の斜めになってるこうスロープみたいなとこに、うん、その椅子を買って斜めに置くわけ、うん、ほらグラグラしないだろうって、だから人間は100点じゃなくてもそういう方が魅力あるんだよって、うーん、で100点だってみんな嫌がるんだよって、ちょっとねこうグラグラしてた方がそこにスッと間あるとグラグラならなくなるだろうって、うん、そういう人を見つけるんだよってこう言うんだよね。あーなるほど。いや俺ほんとね、確かにさすがだな、いい哲学してるなと思って、人間ってどうしてもこう完璧になりたくなるじゃん、そうじゃなくていいんだなってすごい勉強になった。いいお話ですよね。あとであの講演料いただきます。、ね、だからちょっとしたものの考え方でその、まあ、ちょっとしたことを教えてくれたりヒントくれたり、だからもちろんこの経済的物理的な応援してくれる人もありがたいんだけども、そういうちょっとした一言が自分のこう生きるときにすごい糧になったりね、こうエネルギーになったりね、ああすごいなって、だから所さんってすごいなと思った。で今お住まいになってらっしゃる横浜のライブハウスとかでだいぶ、ね、お呼ばれがあるそうで、そうなのよね、ええ、まあ、お互い様だなっていうか、まあ、タイミング時代がそうさせたのかな、お天道様がそうさせたのかなと思ってるんだけど、ええ、ライブハウスも大変だ、うん、僕もそんなにスケジュールない、ええ、それでお互いにじゃあそういうところでコラボしたりして協力し合って、ええ、それでじゃ あのお金儲けだ営業だとかそういうことを先にお金を考えないで、ええ、何しろ持ってるものそのいろんなものを出し合って、ええ、お客さんが喜ぶことをやろうよっていう、ええ、そういうコンセプトでね、ええ、今ぼちぼちもいろんなお店始まるんだけども、ええ、うん、だからまあ楽しみにして、逆にそういうねちょっとねこう何十人かのライブハウスが親近感があっていいかもしれないね、うん、距離がね近くなりますよね、近くてね、うんうん、大勢で元気ですかっていうよりもね、ええ、うん、なんかそんな楽しみがあって、ええ、ちょっとまあ
ワクワクみたいな、そんな感じで。いやなんかご人徳っていうか、うん、こうやって話してると楽しいじゃないですか、はい、で歌歌わなくても大丈夫かもしれませんだからこの前あのなんとかロータリーとかライオンズとかの、あのおしゃべりしてくださいって言って、それでお話だけじゃなくてやっぱり下目聞きたいでしょっつって、そこで携帯のカラオケ飛ばして歌ったらみんな喜んでくれて、だからそういうねあのなんていうの歌のデリバリーじゃないけど、出張してそういうのも加山は面白い魅力かなと思ってね、ちょっと考えてるんだよ。すごいいいと思いますよ、そう、いやでも先ほどね毎日その腹筋もねなさってね、発声はもちろんだけどなさってるっていうのも伺いましたしね、この50年歌い続けてきたこのキャリアっていうものがすごいですよね、やっぱり。そうかね。何を食べて保ってきたんですか。食べてっていうか飲んできたんだけどそうなんですか。全部おしっこになっちゃったんだけどねだから結局あれじゃないの、好きなんだよ、歌が、歌が好きなんだよ、音楽とかが、だから好きだから結局続いたんじゃないの、あれ夫婦関係だって恋人同士だって喧嘩してもさ、好きな度合いが深いきゃさ別れないじゃん。そうですね、やっぱ、好きな度合いがこう浅いとさなんかでコワンって壊れるけど、本当に好きだったら、そんなことじゃ壊れないじゃない。そうですね、だから順風満帆じゃないけどもやっぱり好きなんだよ俺多分歌が、だから他のことやっても多分満足しないんだよきっと。いやこれだけのね、歌唱力をお持ちだったらね、歌を歌わずにはいれないですよ。でこの歌をですね、このなんていうかパーソナリティがこう支えてるんだなと思いましたね。それとねやっぱりね、あの歌うことが好きだったんだけど、好きなもので歌ってお客さんが喜ぶ顔が好きだったのね、きっと多分こうプロとしてのこう多分それかそれがあるかもしれないな、あの横浜に引っ越されてねますますね、歌人生が盛んになってよかったなと思いますこの遥かなる道を、これ横浜のねジャケットですね、ランドマークが出てね、うん、大桟橋のから撮ったんだけどね、ジャケットも素敵です。もっとねお話ししていたいんですけどちょっともうお別れの時間来てまいりました、はい、楽しくてなんかリラックスしてしまいましたのでね、もう一曲ね、人生シネマをお聞かせいただくんですけども、なんとこれ作詞作曲なさったそうで、そう、それではね人生シネマを聞かせていただきながらさよならしたいと思います、はい、今夜はどうもありがとうございました、ありがとうございました。徳間ジャパン加山明夫さんでした。
叶えましょう。ハートふっくら琴姫チャンネル。